いな、なんか薬込んでもへっちゃらだな。さすが、さすがですね先輩。水がバラバラになったようなやつを吸い取ってもそのまま吸い取る、すごい。ちょっと恥ずかしいな、このうちのこの物置みたいな、これ。ふうちゃん、今日はですね、あの襖のコマが壊れちゃったんですよ。襖のコアが、コマが、はい、襖のコマが壊れちゃって、で割れてね、ガラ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 言うんで、こいつがね、こいつを変えたいと思って今外したんですけど、この釘の抜き方がわからんかったんですけどね、今やっと解読できたんで、ちょっとここから動画撮りましょう。はい、ですね、カメラマンはみっちゃん、ちょっと映ってるかどうかはっきりわかんないですけど、ここね、これ釘なんですよ。釘の場合は、掃除機うるせえな釘の場合はこのプレートの隙間にね、こういうやつをちょっと突っ込んでやって、でこういうやつか、こんなやつ多分100均に売ってるんですけど、こんなやつをちょっと突っ込んでやって叩いてやる、叩いてやると、ほらこんな簡単に、これ、はい、こっちもしっかりね、釘のところを突っ込んでも、ちょっと目のピントが全然合わんな、やべえな。釘のところじゃなくて、このプレートですね、プレート、プレートにちょっとこうやって叩いてやってかますでしょう。かまして持ち上げるって感じ。そしたら浮くんで、こんなになるんで、また釘をこう引っこ抜いてやれば取れますね。映ってんのかな、本当に。わかるかな。こうですね。で、取れるはずですね。ほら。コマがもうこのボロボロ、うん、ちぎれて、上もしっかり、はい、もうちょっと抜いてますけど、釘をこうやって抜くだけ、はい、上もボロボロ、はい、ボロボロです。はい、もうちょっとあと2枚やるから行ってみよう。はい、さあモンスターが叫んでおりますけど、ふうちゃんビビっております。掃除機も終わったんで、また戸を2枚外して、これも、例のごとくもうボロボロです。これも釘タイプですね、釘タイプ。これもだからこうですね、この隙間に突っ込んでやって、こういうやつですね、ギュッと上げると上がります。こういうところへちょっと入んなかったら、ちょっと叩く、もうちょっと薄いのじゃないとダメや。こういうやつを、グッとほら上がった。こっちもグッと上がった。こう叩いて、こうやな、うん、わかりますかね。下からDIY、あれ難しいな、これカメラマンごったいな。 DIY、 ほらこっち行きますよ、うん、DIY、 あら DIY、 これこらです。これが便利やな。よいしょ、うん、ここでね、で、あとは釘を引っこ抜く、引っこ抜く、引っこ抜くだけ、引っこ抜くだけ。映ってんのかな、本当に。お、モンスターが、モンスター、うん、これ同じもんかな、全部。
さっきあの向こうの風呂場の撮ったんですけど、風呂場のはねこのネジタイプでこんなやつでしたね。これも1個ボロボロでした。2個まとめて変えた方がいいんかな。ボロボロ、ほらボロボロね。家建てて年月が経つとボロボロになります。ボロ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 になりますね、これ。よいしょ。はい、うわ、なんかホコリというかゴミがいっぱい出るな、これ。よし、じゃあこれでホームセンターへ持って行って、買っていきます。よし、じゃあ買い物に行こう。いや、久しぶりの KSR ですよ。はい、どっちだ、こっちか。コック、オン、よっしゃ。はい、あ、キックでエンジンかけしろやな。久しぶりやな。超これやな。よし、かかるかな、一発で。うっ、かかないよな、絶対かかないよな、一発で。2発でかかる。お、さすが、川崎。4999.7。 うわ、5000キロやな、もう。いやー、ぬくいから調子がいいね。ていうか、ミラーがえらい。ずれとるやん。こうか。こうかな。いやー、久しぶりや、これ。いやー、嬉しいですね。うわ、こっちはえらい硬いな。固まっとるやん。調子はどうだい？俺のビッグバイク川崎。よし、ポジションがえらい前やな。よし、じゃあちょっと買い出し行ってきます。ゆう、ピューピューピュー。お疲れ、こうかな。ちょうど5000キロ来た。ちょうど5000キロ。めでたいですね。ちょうどぴったり、ぴったり、ぴったり、ぴったり5000キロ。いやー、偶然ですね、声止まったら。すごい、すごい。気をつけます。はい。息子さんも気をつけるように言って。わかりました。はい。じゃあ、すいません。おお、すげえな。ちょうど5000キロになったぞ。もう着いた。おもろいぞこれ。雨が降りそうやけど。よし、よしよし、これはおもろいぞ。よし、さあ部品があるかな。これと同じやつって、あ、これか、これか、同じやつ。お、いきなりあったぞ。多分これや。これと、え、ちょっと待てよ、これか、え、あれ、なんか同じようなのがいっぱいあるな、これ。あれ、え、あれ、どこで見分けるんや、これ。あ、わからんな。これもない、これか。なんか似たのがいっぱいあるんやけど、あ、違うかな。あれ、あれ、わかんねえな。聞かなあかんな、これ。聞こうかな、これ。あ、V とか、丸とか、P。わからんね。あ、とりあえずこれやったって。これ。これが、なんか、タイプが、溝のタイプによって違うらしいんですよね。うん。これと、これ。よし、買うぞー。買うぞー。はい、全部で1359円でしたね。これ自分でやれば安上がりです。はい、じゃあ
帰ります。よいしょ。あ、ちょっとこれは紐代わりやな。紐代わり、めちゃめちゃ紐よし。そうね、調子が良くなった。調子が、これおもろいなマジで。よっ、あ、虫が飛んでるわ。もう虫が目に入るわ。目がちっちゃいんやけどね、あの虫が目に入るんだよね。あ、お散歩中やな。ワンちゃんがびっくりするかな。ワンちゃんが、すいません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 。あら、ちょうど赤やな。ブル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 。全然煙が出ん。まず、なあ、全然煙が出ん。全然いいこともないけど、全然いいこともないけど、ちょっとしか出ない。臭い。いやー、このバイクってあのおもろいけど、 80cc のくせにほんまなんか速く感じるんやけどね。速いかどうかは定かじゃないですけど、速く感じる、はあ、いやー、セロより速いかと言われたらちょっと微妙な気がしますけど、体感速度は速いです。うん、80cc の割には速いという意味かな。うん。お、ライダーだ。到着前ではコックは閉めてるよ。うん、コックは閉めてる。よし、なかなかいいね。いやー、まあ綺麗なバイクですね。あ、ごめんごめん、臭かった、すみません。帰ってきました。じゃあですね、買ってきたのそのまま取り付けたいと思いますけど、こっちですね、こっちは、あ、これちゃんとネジもついてるんやね。どんなのが入ってるかっていうと、ん、さっきネジ見えたような気がしたんやけどな。あ、これこれこれ、わかりますか、ちっちゃすぎてわかんないですね。これは打つタイプ、釘ですね。もともとついてたのがこちらですね、こちら、これを使いたいと思います。合うよな、穴合う合う。それで外したの穴がこれですね、これ、映ってる、これです。どっち向きあったっけな、もう全然覚えてないけど。で、あとコマの出具合、出具合があるみたいですね。出具合をどっちやったらどっちなのか、あ、こいつやったら出てくるんやな。なるほど、ちょっと取り付けてみますね。あれ、どっち、どっちがどうやったっけな、全然覚えてないな。とりあえずもうどっち向きでもつきそうなんでつけてみます。これもただもう元あったネジ穴にぐるぐるっと刺していくだけですね。うん、
ちもぐるぐるっと、あ、映ってる、ぐるぐるぐるっと、ぐるぐるぐるっと、映ってなかったらごめんなさいね。はい、ぐるぐるぐるっと、はいはい、で、うん、コロコロっとするから、これ高さ的にはちょっとどうなんよって感じよね。ちょっと出過ぎのような気がするんで、ちょっと引っ込みますね。こうやったら引っ込むやな。これは高さ調節がついてて便利ですね、非常に。はい、あとは多分もうはめて終わりだと思うんで、どうかな、取っちゃったかな、こうか、これぐらいか、はめたり外したりで調節だと思います。めんどくさいんで、もうあとはめた動画ですかね。はい、じゃあ次はですね、こちらの方ですね。こちら、こちらです。これ、これも多分サイズは、見てもらったんで、もうあの袋を今破ったんで、もう返品できません。で、これも、あ、こんな釘がついてます。短いですね。もともとついてたのはこの長いやつで、これでついてる付属のネジがこれ、わかりますか、これもすごい短い、映ってるかな、こうか、ほら長さ全然違う、これ、あれ映ってないか、カメラの位置が悪いな、こうか、うん、長さ全然違う、これ本当、元あったネジを再利用しようかな。はい、じゃあ適当に合わせて打ってみます。上から行こうか。ですね、カメラ向きありな、こうか、どっちをどうやん、これこっちはこうで、でこっちがこうか、同じ穴にちょっと掘り込んでみたいと思います。どうやって打つかな、これか、お、なんか打ち込んだ感が手に伝わってきました。はい、じゃあ次はこれか、これも同じく穴に釘を入れて、元あった穴にちょっと突き刺してやって、下も元あった穴に入れて、で打ってやる。うん、入った入った。で、下やね、下も同じように袋開けて中身を出して、はい、これも元あった釘が相当歪んでますけど、まあ、いいかも、はまりゃいいや、ね、で同じようにこの穴に入れて、これをな、見えてない、あれ、どれや、こっちか、あれ、これか、これやな、おそらくこっちの穴やな、これやな、これ、カメラ映ってる、映ってる、ずれてたらごめんなさいよ。歪んだ釘を打つ、あ、ちょっと待って、これ思い切り、これコマが、おう、素人です、これ思い切り逆や、コマが、よく見て、よく見て、はめましょう。はい。よく見て。こっちですね。こっち。こうですね。えらいずれとるな。ある程度打ったら、こういう道具を使って、打ち込んだ方が、勝負が早いっすよ。勝負が。兄貴、勝負が早いです。
入った感がある。よし。で、次は最後じゃないけど、こっち側最後。向きだけ本当ね、間違えないように。これかな。あれ？これかな。ピントが合わないな。これ。こっちは穴はどれかな。この辺か。この辺か。目が。あれ？これか。ふうちゃん。よし。できた。あともう一個やな。もう一個。はい、最後はこっち。最後はこちら。もう同じように袋を開けて出して、で、穴に入れて、で穴に合わせて前の穴に。ほんまこれ向きどっちでもいいやろな。よし、これでとかスムーズに開閉できたら最高やね。この辺かな、これや。さっきのと違ってこれは高さ調節がもうできんやつやね、多分ね。穴はどこかな。この、あ、これか。穴を探すのが大変やね。あの、ピントが合わんから。なんかポンチみたいなのがあったかもしれん、これ打つのにね、釘を。お、これ家庭か、技術家庭か。これでできたと思う、多分。よし、グッジョブ。あとはこれははめる、あの扉の扉というか、こう襖のあの付け外しは分かりますよね。うん、それの動画はいらないですよね。このコマだけで、うん、コマはホームセンターに行って、まあ外してホームセンターに持って行ったら、え、同じのが手に入ります。じゃあそういうことです。バイバイ。